こんにちは。今日はこちらの、ファイヤースターターを使って実際に焚き火の、着火を行いたいと思います。先日動画をアップした時にこの周りの黒い部分を全部先に削ってしまってからこすった方が火が出るというアドバイスをいただいたので、今日はそれをして焚き火をしてみたいと思います。無事に着火できたので焚き火を楽しみます。